こんにちは。ユノベスのデザイナー宮島あかりです。本日は築30年のマンションのフルリノベーションをしたお家をご紹介いたします。ご一緒いただくのは担当された宮島義直さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。ではまず簡単に建物のご紹介をお願いいたします。はい。こちらは札幌市の豊平区にありますマンションの2階のフロアになっております。2階といっても、ちょっと1階のスペースみたいな形で変形の建物の作りになってはいるんですけども、こちらの、マンションの、88平米あるこの一室を今回フルリノベーションさせていただきました。お客様はどんな方なんでしょうか？はい。30代のご夫婦お二人と1歳になる男の子のお一人の、3人暮らしになります。はい。ありがとうございます。こちらのお家のテーマもご紹介いただけますか？はい。こちらのお家のテーマはブルというお名前になっておりまして、ダーツのこの中心をこう射抜くブルっていう名前なんですけども、今回ご夫婦お二人と、不動産探しからこう一緒に家づくりさせていただいたんですけど、家づくりさせていただく中でこの暮らしの、大切にしていることであったりとかモヤモヤっていうのをたくさんお伺いして、でそれに対して一緒にたくさん検討してこのお家を作って、でお二人にとってはこのドンピシャなお家ができたっていう思いも込められてブルというお名前がついております。なるほど。ダーツの真ん中の部分のことですよね。そうです。なるほど。ありがとうございます。はい、なっております。ではこちらのお家の見どころについても簡単にご紹介いただけますか？はい。今回本当にフルリノベーションで、全てのお部屋を工事させていただいておりまして、このお二人、結構アクティブな、趣味もお持ちだったので、広い土間収納であったりとかで、お洋服もたくさんお持ちのご主人の、専用のお部屋であったりとか、奥さんも毎日お料理もされたりとか、お子さんがのびのびと暮らしやすくっていうところもすごく、大切にされていたので、LDK に関しても結構広く作ったりとか、そういう結構全体的に見どころがあるようなお家になっております。なるほど。では一つずつご紹介いただきたいと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。では早速玄関先からお願いいたします。はい。まずここが玄関扉になっておりまして、入ってすぐ左手の方に、このように一歩下がったへこみの壁がありまして、そこにニッチを設けております。で入った時に結構ご家族思い大切にされていたのが、帰ってきたりとか行ってきますする時に出迎えてくれたりとか迎えてくれるっていう場所を作りたいなっていうお話があったので、今回玄関先の方にニッチを設けております。でここに真鍮のスイッチがあったりとか、こちらにあるのがこれも真鍮で作られた照明器具線っていう、そういったものも結構こだわって作られております。でもともと着たかったものとかもいろいろあったので、そういう飾るようなスペースと、でこの右側の方に行くと、有効ボードの、壁が一面にありまして、その足元の方に、ベンチですね、はい、を設けております。実際にこちらで、お子さんの脱ぎはぎであったりご家族の脱ぎはぎをされるとともに、このベンチの足元の方に、実際によく使うような靴をここに置いておくような想定もされておりました。こういうカバンとかですね、そういったものをバッグであったりとかっていうのも、日頃使われるものもここに置いておけるような、鍵とかもかけておけるような、そういうスペースになっております。有効ボードに、なっているので、いろんなところにかけれるのがいいですよね。そうですね。結構あちこちかけれるので、そういったものが結構ポイントかなと思うのと、実際にこれ品材っていうものを使っておりますので、そういったものも質感も楽しめていいのかなと思っております。すごい明るくて広い玄関ですね。そうですね。結構光とかも灯るような位置とかも結構こだわって考えられているので、光同士が喧嘩しないようにとか、そういう配当の計画にもなっております。確かに結構壁際にダウンライト寄せていたりとか、こちらの照明もね、すごく印象的な雰囲気を醸し出してますね。はい、そうです。実際に置かれるもの、飾られるものがメインになるように、実際の照明もその配置にしたという流れがあります。はい、ありがとうございます。ではこちらもご紹介いただけますか？はい。
このまま土足のまま行けるような空間になっておりまして、こ土ちら足のが、まま行けるんですね。はい、土足で行ける土間収納になっております。で、実際にこちらの壁で使わせていただいているのが OSB 合板と呼ばれる、結構戸建てでいう外壁とかに貼ったりとか、構造材として使われることが多い、そういう材になっております。で、実際にその OSB 合板で作った棚板をこちらに、一面にズドンとこう配置しておりまして、実際にこちらに、左手の方に、靴であったりとか、足元の方に、コートをかけたりとか、でキャンプ道具を置いたりとか、結構この辺りも収納も細かく打ち合わせをさせていただいております。この棚板のね、奥行きが場所によって違ったりとか、はい、この辺りはお打ち合わせはどんな感じで進めたんですか？打ち合わせの際にどこに何を置くっていう、そういったものの整理を普段させていただいているんですけども、こちらに関しても靴と、キャンプ道具をこう置くよと。で、キャンプ道具に関しては私も結構キャンプさせていただくので、置くものっていうのも結構こだわっておきたいよね。で、置いた時にこうディスプレイとしても綺麗に見えるようにしたいよねっていう話をさせていただいて、実際に置かれるものに対して棚板の奥行きも全て今回は打ち合わせをさせていただいて、細かくこうどこに何を置くっていうのもお客さんと対話しながら決めたっていう形ですね。じゃあもう持ってるものも全部こう見せていただいて、そうですね。で一個ずつどこに何を置くかっていうところまでお打ち合わせされたってことですね。そうですね。実際にこうお客様の方で寸法を全部測っていただいて、でそれをこう図面上に落としてパズルみたいな形で図面でこう置いたら奥行きとかも大丈夫かなっていうのも細かく打ち合わせさせていただいたので、本当にもう全部ぴったりで収まるような空間になったかなと思います。この棚板のね、ラフな雰囲気ともこのキャンプ道具と合いそうですよね。ここも壁が木でできているのと、天井はガルバリウム鋼板と呼ばれて、こちらも戸建ての外壁でよく使われるような屋根であったりとか、そういったところに使われるような材とかもあえて鉄っぽい感じとか、床もコンクリートで壁も木材っていう形で、結構こういうラフでかっこいい雰囲気がご夫婦ともにすごい好きだったので、そういうデザインのところとあと機能のところの両立をこちらで実現されたっていう形ですね。なんかこの屋根が特にその外のガレージ感みたいなのを醸し出してますよね。そうですね。結構ガレージ感っていうのはご夫婦ともに結構意識されましたよね。だから結構かっこいい空間に仕上がったんじゃないかなと思います。本当にかっこいい空間になってるなと思います。はい、ありがとうございます。はい、ではここからは室内のご案内もさせていただこうと思うんですけども、まず最初にですね、このガラスの窓が気になるのはあるんですけど、その前に、手前にクローゼットですかね、こちらをちょっとご紹介いただこうかなと思います。こちら玄関に貼られている壁の OSB 合板をこのまま、こう延長して屋内の方の壁にもこう延長して貼っていただいておりまして、実際にこのお部屋の中は、ウォークインクローゼットになっております。入ると、実際に右手の方にかけるような棚と奥に稼働させるような棚で、左手の方にもこうかけるような棚を設けておりまして、こちらも奥様と息子さんの収納を中心に置くようなスペースになっております。先ほどですね、ウォークインクローゼットは奥様とお子様の分っていうふうにおっしゃってましたけど、ご主人の服は別に置かれるっていうことですか？ご主人の部屋がお洋服を置かれる部屋が先ほどのこの室内窓のあるお部屋になっておりますので、お店みたいですよね。そうですよね。外から見る感じが。行ってみましょうか。先ほどのウォークインクローゼットはまた全然雰囲気の違う空間になってますね。そうですね。ご主人が結構インダストリアルであったりとか、結構かっこいい空間がお好きで、でも奥様はそこまでかっこよすぎるのもどうかなっていう話があって、でご主人だけのお部屋に関しては好きにしていいよっていう奥様の許可がおりまして。じゃあもうご主人専用のスペースなんですね。ここはご主人だけの部屋で、ここの打ち合わせに関してもご主人と我々の方で実際にもう
1対1でこうお話しさせていただいて作ったお部屋になっております。じゃあもう奥様はもう一切ここには口出しをせず。そうですね。ちょっともう静観してこう後ろの方からこう見たりとかするような形で打ち合わせさせていただいておりました。へえ、もういろんなところが気になるんですけど、はい、見どころポイントというかポイントを教えていただけますか？はい。ポイントがこちらの古着が結構なポイントになっております。どういうことかっていうと、こう見ていただいたらわかるように、結構いろいろな色が使われているようなお洋服があると思うんですけど、このお洋服がこう、主体になるような見た目というかデザインにならないかなっていうのを結構考えまして、そうした時にそんなに統一感はなくていいかなというところでデザインの落とし込みをさせていただきました。なので、ご主人が結構好きなものをそのまま好きを反映させようっていうので、実際にここの、針葉樹の合板の棚板であったりとか、こちらにはですね、よくこちらも外壁とかで使われる波板ですね、板金の波板をこの壁一面にズドンと張らせていただいたりとか、コンクリートの表しであったりとか、鉄管であったりとか、でこの天井もコンクリートに塗装したりとか、で壁紙であったりとか、耳であったりとか、もうたくさんの素材をあえて散りばめることによって、この古着とのこのごちゃごちゃ感を一体となってごちゃごちゃさせた空間になるんじゃないかなと思って、提案させていただきました。もうご主人の好きがもうギュッと集まってる場所っていうことですね。なんかもうここのお部屋もご主人の基地みたいな意味も込めて、一番最初のこのお部屋を作った時から、名前を決めておりまして、名前がザ・レースっていう名前になっておりまして、まさに基地ですね。そうです。ご主人だけのこのこもり部屋基地っていうのをご主人でこういっぱい考えられて叶えられたっていう、そういう形になっております。だいたいお部屋を作る時ってそこにどういうものをね入れて、それとの調和みたいなのってなかなかそこまで考えてお部屋を作るってされてない方が多いと思うんですけど、そこに置くものに調和するように部屋を作るっていうのがまた面白い発想ですね。そうですね。違和感のあるお部屋の方が面白いんじゃないかなっていうので、そこまで統一感はあえて目指さないというか、その、ごちゃ混ぜ感をここでうまく表現できないかなと。実際に置かれるものもこうやってね、スロット台があったりとか、こういうなんかどこからかのこの看板であったりとか、置かれるもの自体がすごく個性豊かになってくるときに、その背景になるお部屋としても、馴染むような個性豊かな素材感で、色のトーンだけは揃えてあげて作ったっていう経緯があります。なんかこういうのもね、なかなか室内で見かけることってないですけど、全然違和感ないですよね、この空間に対してね。面白いお部屋になったんじゃないかなと思いますね。なんか要所で天井とかもグリーンを入れたりとか、でこの窓もねグリーンの窓にしたりとか、本当ですね。このお家自体にご友人もたくさん来られるっていう話もあったので、ご友人が来られたり来客があった時もあえてこの玄関のところに窓を配置させていただくことによってチラチラねこのショップ感というか、ウィンドウショッピングをこうしてるような、気分になるような、そういう意図もあったりもしますし、玄関からのこう抜け感で光も少し、玄関の方に取り入れるっていう、いろいろな意図があるんですけど、なんかそういう見せるようなショップをここに作りたかったっていうのもその窓の意図でもあります。ショップ感と抜け感と両方叶えてらっしゃるってことですね。そうですね。ご主人はもう見てくれというお話で、最初から本当にいろんな方にこう見ていただくような部屋にしたい。で、自分もこの好きなものに囲まれているっていうのがやっぱり居心地の良いというふうにも考えられておりましたので、なんかそういうちょっと楽しみが増えるようなお部屋になったんじゃないかなと思います。すごいいてワクワクする空間になってますね。なんかそのごちゃ混ぜ感がすごくいい空間になったと思います。こちらすごい綺麗にね畳まれてますけど、ここにもなんかこだわりポイントがあるっていうふうにお聞きしたんですが、そうですね。このお洋服自体もですね、実際に並べられたご主人なんですよ。ご主人がこう今回は展示としてこのお洋服借りて置かせていただいてるんですけども、こだわりがやっぱりありまして、例えばこのお洋服であったりすると、洋服自体に結構なムラがあるんですけども、
ご主人のお洋服選びの際のポイントはやっぱりこういうちょっとムラ感があるのがすごい大事だとおっしゃっておりまして、どういうことかっていうと、やっぱりムラがありすぎると逆に古着っぽくなりすぎちゃう。で、ムラもいい感じのムラをご主人はやっぱり結構追求されるんですよ。古着に関しては。で、これは結構打ち合わせの際にも結構述べられてたんですけど、そういったものに馴染むようにっていうので空間も構成したんですけど、こういうお洋服があった時のここにあるタグが、アメリカ製であるとすごいレアであったりとか、はい、なんかそういうなんか着目で結構古着をたくさん集められたりするんですけど、飾る用と着る用とってすごい分けられたりされてるので、そういった時にどういう置き方がいいとかっていうのもたくさんここの打ち合わせの際にもお話しさせていただいて、なのでこういう場所をそれぞれ設けたりとか、服の順番とかも今回だいぶこだわりを持ってここに並べられてるんですけど、こういったものも結構こだわりポイントだったんじゃないかなと思います。じゃあもう畳む服はこれ、かける服はこれって決まってるんですね。そうですね。もう着ないけど置いとく服とか、っていうのも結構こだわって、このお洋服も、普段選ばれて買われていますので、そういうディスプレイができるような形の棚も、今回のこの棚も弊社の造作家具で作らせていただいたりご提案もしております。じゃあそれに合わせてピタッと作ってあるんですね。そうですね。実際にこう見ていただくと分かるんですけども、幅感もこのスウェット3つがちょうど置くように、寸法感もぴったりで作らせていただいておりますので、上手にはまったんじゃないかなと思います。このね感じがお店感を醸し出してますよね。そうですね。結構かっこよくできたんじゃないかなと思います。はい、ありがとうございます。はい、続きましてトイレご紹介いただこうと思うんですけど、このサインとかね、こちらもピクトサインですかね。このあたりすごい可愛いですね。はい。こちらもお客様の方で今回これをつけたいなっていう話があったので、実際に購入していただいてつけさせていただいたものになります。はい、こちらのトイレもですね、開けるとカラフルで可愛い空間ですね。はい、この壁の方にはグレーのクロスを貼って、この上の方にはイエローの、壁紙を貼らせていただいております。結構ね、他のお部屋とトイレはデザインを変えることが結構よくありまして、なのでここのお部屋もですね、ちょっと他の、ちょっとビビッドな、カラーを入れさせていただいて、このスイッチとかもね、陶器のスイッチ入れさせていただいておりますので、結構可愛い雰囲気になったんじゃないかなと思います。はい、奥側の方にはペンダントライトを灯して明るくなりすぎないようなデザインを心がけました。すごい素敵な空間になりましたね。カラフルな壁紙ですけど、照明のおかげでそんなになんかすごい明るいっていうよりは落ち着いた空間にもなってるんじゃないかなと思いました。そうですね。明度でこう調整してビビッドなカラーを入れるっていうのは結構トイレではよくやるようなデザインの手法になります。はい、ありがとうございます。でトイレの流れでそのまま廊下に洗面台があるんですね。はい、はい、この廊下の方に洗面台を作るにあたって先ほどのご主人のお部屋同様なんですけど、お客様がこう、ね、通る通路の一角に設けてあります。なのでこの、出っ張りをこう極力減らすためにも、少しこの洗面台からちょっと奥行きを持たせて、立った時に後ろに人が通っても通れるような奥行き感を今回意識して通路幅も設定しております。あとは見えたいもの見えたくないものっていうものも結構お客様とお話しする中で整理させていただいて今回これ弊社の方で造作で、全て作らせていただいておりまして、で洗面台の下には棚を一段こう設置させていただいておりまして、でこちらにはお客様と打ち合わせして無印良品のラタンのケースがこちらに4つ配置できるように、そのあたりも細かく収納計画もさせていただいて作っております。じゃあぴったし収まるようになってるんですね。そうです。幅感もそれに合うように調整させていただいたので、ぴったり合うようになります。この天板もタイルですごい可愛いですね。はい、このタイルで今回造作で作っておりまして、こちらがスロップシンクって呼ばれる、実験用シンクですね、TOTOさんのものを設置させていただいておりまして、でこの周りにこう水がかからないように
よくタイルを貼るんですけど、そのタイルをこのまま天板まで伸ばして、ポイントはこのボールを隠すところまで、施工させていただいている、こう一体感のあるような、素材感もあるような、デザインになっております。じゃあその見た目とそのメンテナンスの面も両方考えられてっていう形になってるんですね。そうですね。お子様もまだまだこれから成長過程なんですけど、こうね、水を飛ばしたりっていうシーンも、想定されておりましたので、なのでこのようにも一体感のあるタイルで仕上げちゃおうっていう話でこのようなデザインになりました。すごい深くてね、このシンクも水跳ねとかも防止できそうな、ジャバジャバ使えそうなシンクですね。結構靴とかも深いものも置けてつけ置きもできるので、そういうちょっと利便性も考慮されて深いデザインになっています。いいですね。そしてその横に棚があるので、歯ブラシとかそういうのは置いとくイメージなんですかね。そうですね。こちらにも利き手になる向きの方に、ニッチですねを設置させていただいておりまして、このように品材で作ってはいるんですけど、この高さとかもここに何を置くっていうのも、ご夫婦といろいろお話しして、こちらは例えば歯ブラシであったりとか、上にワックスとか置くようにっていう、そういったところも打ち合わせさせていただいて、このような寸法感になっております。だからわざわざ違うんですね、この寸法感がね。そうですね。若干ちょっと変えてはいるんですけど、そういう意図があります。今私が手が置いてるこの壁もいいですね。立ち上がりがあると、水がかからないようにっていう意図もありますし、この側面が見えてこないっていうところ、あとこの笠木の上の方にも木を設置させていただいてるんですけど、これが今回このホールと LDK もそうなんですけど、床を木材で採用させていただいておりまして、木材の種類としてはオーク、奈良材の無垢を今回採用しております。そのオークとも調和できるように、こういった板とかも縁とかも全てオークで統一させていただいております。じゃあここの部分もこの鏡の縁だったりとか、あとこの下の棚板とかも全部オーク材でできてるということですね。それで統一感がねあって、この爽やかな洗面台になってるんですね。そうですね。こちらの水回りとかは結構奥様主導というか主体で一緒に打ち合わせさせていただいたので、ご主人のこのバラバラ感とはまた違うような形で、奥さんは統一感を目指されたという経緯があります。すごい使いやすそうな洗面台だなって思いました。ではリビングの方に行きたいと思います。リビング扉もすごい可愛いですね。こちらもパイン材で作った、扉になっております。この扉もですね、実際にはこの押して開けるような仕様になっております。でこの押して開ける仕様なんですけど、結構一般的には店舗で使われるような開閉の方式になるんですけども、今回これを採用された理由としては、お子さんを抱えて帰ってきたりとか、やっぱり荷物を両手に抱えてっていうシーン想定されておりまして、こちらの中で開けやすくしたいなっていうお話がありまして、でそういった時にこのプッシュプルっていう方式にはなるんですけど、押してでこのドアクローザーで止めるっていうような開閉の方式を今回採用させていただきました。なんかいろいろ持ってたりとかね、お子さん抱えてても体で腰とか体でね押せるっていうのがいいですよね。腰で開けてっていう。で閉める時もこのまま閉めると、ドアクローザーが、ストッパーになっておりますので、ゆっくり閉まるような形となっております。バタンってならないんですね。このねスイッチも真鍮で真鍮つながりで。デザインされてるんですね。そういったところも玄関の真鍮のライトからこういうちょっとストーリーが始まっているという形で、奥様の方でもこの真鍮の、こちらにもありましたプッシュプレートですねとか、このドアハンドルとかでこのスイッチとか、そういったところも統一されてて、すごい可愛いデザインですよね。もう細かいところ言うとこういうね、長板の部分もゴールドになっていて、すごい統一感がありますね。パッと見た時に違和感がないようにするっていうのは結構お客様と打ち合わせして、統一感っていうのを意識されたので、こういうデザインになってますね。そしてこのリビングの方がこの梁の部分とか天井がコンクリートのむき出しになってますね。こちらも
もともとこのマンション自体が、コンクリートの床にそのままフローリングが張ってあるような構造だったんですけど、今回水回りを少し動かしたりとか、断熱の効果も考慮して床を一段上げてるんですよね。でその一段上げたことによって天井の高さが少し変わりまして、でそうしたことによってあまり低くならないようにっていうのを意識されまして、でリビングは特に広く見えたいよねっていうことで、今回この天井の方をあえて、天井作らずにコンクリートで仕上げさせていただくことになりました。でそうすることによって結構天井もね高く取れましたし、どこかこう少しラフ感、玄関から続く少しラフ感っていうのも出れたんじゃないかなと。やっぱダイニングの空間と比べるとすごく広く感じますね。そうですね。天井にはコンクリートの素地をそのまま見せてるんですけど、仕上げにはこの防塵塗装っていって、ほこりが舞わないような塗装もしてあるので、使う時にもこういうねほこりっぽさっていうのもないような形で広く使えるような空間になりました。そしてこの照明の感じもメカ感というか、ラフな雰囲気が出てていいですね。そうですね。こちらも配管をですね、この天井を作らないとき、電線を直接電気を設置する場所に持って配線していただくんですけど、そういったときにその配線が露出しないようにこうやって鉄管ですね、鉄の管で配線を隠しちゃうんですけど、その鉄の管すらもちょっとデザインの一部として取り入れられたらいいかなっていうので、こういう見た目であったりとか、こういう電球のね露出した感じもこのラフ感につながってとても良いバランス調和になったんじゃないかなと思います。なんか他の部分がすごくナチュラルに作られてますけど、天井が少しラフな分、向こうの空間との調和というか、そうですね。そういったものも感じられる空間になってますね。そうだと思います。結構綺麗に作りすぎちゃうと、なんかご主人のねお部屋のああいうラフ感とか玄関のちょっとねガレージ感とか、ああいったものとの調和がなかなか難しいなと思っているので、こういう随所にねコンクリートだったりとか鉄の管であったりとか、そういったものを入れることによって全体のバランス感であったりとか、統一感っていうのもそこで補い合ってるというか、そういう形になったんじゃないかなと思います。こういったところもお打ち合わせしていくところなんですか？そうですね。実際にこちらで言うと、天井の高さを床を上げた時点でお客様と現地で解体後検証という形で打ち合わせをさせていただくんですけど、その際にこのコンクリートが、天井を作る前だったのでこう見えてる状態だったんですよね。でこれを見てこの梁と友戸も残した方が広くなるのでいいのではというご提案をさせていただいて、でこういう結果になっていますね。じゃあそのコンクリートの状態見てから判断できたりするんですね。そうですね。打ち合わせの中で結構リノベーションの工事の際はやっぱり予定よりも計画通りに行くところ行かないところっていうのもやっぱりちょこちょこあるんですよね。でそういった時に、プラスの面としてこういうコンクリートむき出しのご提案であったりとか、高さを変えるっていうご提案であったり、素材を変えるっていうご提案をさせていただいたりしております。でこのラフ感の中、奥にね、これは収納になるんですかね。でここが、LDK のリビングになるんですけど、このリビングの中で奥さんが保育士さんで、授業で使う教材であったりっていうのも、お家の中で作るっていう話がありましたので、そういったものが、この収納の中に入れれたらっていうのと、あとお子様も1歳でこれからちょっとまだまだ遊び盛りっていうのもありましたので、そういうちょっとお子様が遊ぶ、おもちゃとかそういったものが入れられるようにちょっと奥行きの深い収納をこちらに設けております。大容量ですね。もともとこちらが和室だったんですよね。で、和室だったところの押し入れ空間をこのまま、その押し入れの奥行きはそのままにして、で、奥行きの深い収納を設置させていただいています。これを両サイド設けておりまして、で、その設置させていただく扉とかもですね、この周りの無垢材とか、この先ほどのリビング扉とも馴染むように、同じようにこのファインの、ルーバー扉ですね、で、設置させていただいておりますので、デザイン的にも結構相互関係もありますし、結構通風も取れるので、空気がこもらないような
形になったんじゃないかなと思います。なんか見た目もね統一感ありますし、そういう使い勝手のところも考えてらっしゃるんですね。そうですね。なんか見た目もかっこいいし使い勝手もいいよねっていうのをすごい気に入っておられました。リビング横にねこれだけの大容量の収納があると、いろいろねごちゃついてしまうところではあるんですけど、そこをね全部収められて、そうですね。いいですよね。棚も実際にはですね、この高さが変えられる、棚になっておりまして、こう上下させることによって、使うものであったりそういったものに合わせて、調整できるような棚になっております。そしていよいよダイニングだとキッチンですね。キッチンのカウンターが素敵ですね。もともと奥側の方にキッチンがこちらあったんですけども、今回は対面式のキッチンにされたいという奥様のご希望がありましたので、このように、リビングダイニングが広くこう見えるような配置に、キッチンを設置させていただきました。これがまたバーカウンターのような場所がありますけども、キッチンをこう前に向けた時にこう腰壁をよく設置させていただくんですけど、この腰壁をやっぱりかっこよく見せたいなっていう話と、あとキッチン自体の天井にこのようにレンジフードを設置させていただいておりまして、レンジフードがこの外側に抜ける時の配管の隠し用の天井がこのようにちょっと、ダイニングの天井から少しこう下がるんですよね。なのでちょっとこのキッチンだけ特別感っていうのをこの腰壁とこの天井でうまく表現できないかっていうお話になりまして、その時に一つあったのがこのモールテックスの、腰壁になっておりまして、この壁から壁まで通すと約 3m20 とか結構広い、カウンターになったので、広いですね。リビングドアを開けて最初に目が行く場所なので、ものすごくこう印象的な空間になったんじゃないかなと思います。モールテックスっていうのはどんな素材になるんでしょうか？ベルギーの、建材になっておりまして、建築建材になっておりまして、樹脂が少し入ったような、塗り材ですね。左官屋さんがこう塗って仕上げるような素材になっておりまして、ひび割れに強かったりとか水に強かったりとか、そういう特性がある素材になっております。じゃあこうやってコップ直接置いたりとか、そういったものも全然大丈夫な素材なんですね。そうですね。普通のこのコンクリートとかモルタルでいくとどうしてもちょっと割れが発生したりするんですけど、この収縮に強い建材になっておりますので、そこまで多くのひび割れが起きにくく、こういうねちょっと水滴がついてもそこまですぐにシミにならないような素材なので、結構汎用性があるような建材になっております。このムラ感がまたいいですよね。かっこいいですよね。やっぱり唯一無二感をここで演出できますし、質感もすごくねマットな感じでかっこいいので、そういった、素材感っていうのがこのお家全体の、バランス感を結構、持っているような形で、ご提案をさせていただいたような建材です。色はこういう色が主にあるんですか？そうですね。結構色もたくさん種類があるんですけど、この色に関しては結構、奥様の中で悩まれまして、通常モールテックスっていうとグレーの色味を選ぶことが多いんですけども、今回は実は壁紙もちょっとグレージュというか、少しグレーとベージュが入ったような色味なんですよね。なので、グレーを、ドンとこう見せると、そのインダストリアル感がすごい出ちゃうので、そうじゃなくてもう少し柔らかい雰囲気にしたいっていうこともあったので、こういうちょっとベージュっぽい色合いを、最終的には選択されました。ここの部分とその横のタイルとね、このベージュの感じが調和していて、とても素敵な空間になってますね。ここが結構ありがとうございます。ポイントでして、これも平田タイルのゼリージュっていうタイルの種類になっております。一枚一枚焼きムラがついているので、個性がタイル自身に結構出るような、形になっております。このモールテックスもね、塗る場所によってムラ感も全然違うので、なんかそういう相互関係も取れないかなと思ったのと、色合いもすごく近いですし、素材感っていうのも他のね木材ともバランスが良いかなと思ったので、こう一度にこう見えてくる場所だったの
ので、こういうバランスリズムっていうのをここで生まれるような形で、タイルを選択しています。でここがバーカウンターのようになっているので、手前にねスツールが置かれていますけど、はい、今回弊社の方で、家具のインテリアの提案もさせていただいておりまして、こちらのバーカウンターのチェアとダイニングのチェア、あとご主人のお部屋で使う照明であったりとか、こちらのダイニングの照明であったりとか、そういったものをご提案させていただいておりまして、採用していただいております。すごい空間に合ってますね。そうですね。弊社のインテリアの専属のスタッフが、一緒にお客様と打ち合わせもさせていただけるので、こういう他のねデザインとのこのバランスじゃないですけど、それに合うものって何かなっていうので、スタッフから私と打ち合わせして、実際にはお客さんとご提案させていただいて、で選んでいただいたので、本当にね、他との、バランスっていうのがすごく出てるんじゃないかなと思います。家具まで一緒にお打ち合わせできるんですね。そうですね。他にもソファーとかね、テレビボードとかもそういった形でご提案もさせていただいたり、打ち合わせもしておりました。そこまでご相談できるっていうのはすごくいいですね。そうですね。弊社トータルで、カーテンもそうですけど、外交とか戸建てでいうと、そういったところも打ち合わせもさせていただくので、トータルでの家づくりっていう形でご提案は普段もさせていただいております。はい、ありがとうございます。では次、キッチンの中の方も見させていただこうと思います。はい、またここも素敵な空間ですね。カップボードはこれはオーダーで作られているものになるんでしょうか。はい、こちら弊社の方でご提案させていただいて設計もして、で造作家具屋さんの方で制作していただいたキッチンのバックボードになっております。なんかデザインが特徴的ですけども、これってどうやって開けるんでしょうか。はい、こちらがですね、このような形で、このへこんでいるところの上の方の細長いところに手をかけて引くような引き出しになっております。ここがデザインを兼ねてるけど取っ手にもなってるんですね。そうです。家具屋さんの方でこの断面を見ていただくと分かるんですけども、彫り込みがついておりまして、こちらに手をかけて引っ張ると開けられるようになっております。すごい開けやすいですね。はい、すごく開けやすいですよね。素材感も奈良の月板材、取っ手に関しては無垢材を使ってるんですけど、他の無垢のフローリングとも調和性があるので、なのでご提案させていただいて、この辺りも素材感は結構奥さん主体で、キッチンに立つことが多い奥さんが、基本的には決めていかれました。この辺りも多くで揃えてらっしゃるんですね。はい。この辺りどうやってお打ち合わせって進めていくんですか。結構持っておられるものを今お使いのものとかも全てお客様の方から写真をいただいたり寸法をいただいて、じゃあどれがどれぐらい置けるかとか何を置くかっていうのを一緒に整理させていただいて、この棚には皿を置こうとか、この引き出しは下の方はちょっと深いんですよね。深いところにはちょっとボールを置こうかとか、そういったところの細かく打ち合わせもさせていただいて、寸法感を普段決めております。じゃあ電子レンジとかもここに置いてとか、どこに何を置くかっていうのも全部計画されてらっしゃるんですね。そうですね。で、今回で言うと、もともとこのような形でキッチンが配置されてて、でこれがもともとのキッチンのパイプシャフトって呼ばれて、お水が通るような、ルートになってるんですよね。でその配管自体を隠すような壁がこちらに設置されておりましたので、こちらは、移動することができなかったんですね。なのでこの、パイプシャフトの壁を境に右と左に、分かれて、で左の方は結構見えてくるので、リビング使いであったりとか食器であったりそういったものを、右の方はどちらかといったら家電であったりとか、レンジフードもあって結構遮られることも多いので、そういうガシガシ使うような意味合いも込めて、ゴミ箱だったりとか炊飯器、家電類をこのような形で設置するような想定で一緒に打ち合わせしていきました。じゃあ割と家電類はこっちにまとめて、生活感出るものは置いて、でこっちは割と上の方は飾るようなスペースも兼ねてるっていうイメージですかね。はい、そうなります。でキッチン側の方もこのステンレスの天板ですっきりしたキッチンですね。はい、こちらもタカラスタンダードさんのキッチンを今回採用されておりまして、
ただこのコンロに関しては、ハーマンの、プラスドゥというコンロを選ばれております。これに関しては別でこう設置をした形にはなるんですけど、どうしてもやっぱりね、このかっこいい見た目とか、結構火力も強いガスコンロになっているので、そういったところ料理を作られる奥様のこだわりをこちらに反映されている形になっております。じゃあこれだけ別で手配して入れているってことなんですね。そうやってこだわりを持って選択されております。このね、立ち上がりの部分があるので、こう手元も隠せていいですよね。そうですね。だいたい15センチぐらいこちらであるんですけども、カウンターの方で1050ほどの高さになっておりまして、手元もこのような形でね、ちょっとごちゃついたものとかもリビングからは見えないような形で、機能性も兼ね備えた腰壁になったんじゃないかなと思います。だからここで料理盛り付けしてこうパッと出せますよね。使い勝手もいいんじゃないかなと思いますね。奥に冷蔵庫にありますかね。こちらが奥側の方にパントリーのスペースで、リビングだったりダイニングであったり、そういったところからは見えないような形で壁でこう囲われた空間になっております。実際にはこの左の方に冷蔵庫を置かせていただいて、右の方にはちょっと深めの棚を配置しておりますので、そういったところにお菓子であったりとか、ストック類であったり、そういったものを置くような想定で打ち合わせして、この棚の奥行き配置関係になっております。じゃあここも置くものとかもお聞きしながら一緒に決めていってるんですね。そうですね。見せるものと隠すものっていうのはやっぱりどの家庭にもあると思っていて、その中でこうお二人にとってこう見せたい、逆に言うと隠したいものって何かなっていうのを結構深掘りしながら決めていったスペースになります。そんなに大きな空間ではないですけども、すごく使いやすそうな空間になってますね。そうですね。だいぶ使いやすくてガシガシ使っていただけるんじゃないかなと思いますし、結構この入ってるの正面のところが実はこのような形で磁石がつくような壁になるんですよね。磁石がつくんですね。こちら、壁一面にマグネットの壁を設置しているので、結構どこでもこうつけられるような形になっております。ここにはね、お子様の、学校これからあるので、そういったところのこうお便りだったりプリント類をここに貼り付けたりとか、予定とかもここに、使いやすくこう設置できるような形で結構想定されましたね。どうしてもね、お子さんのそういうプリント類とかって貼っておきたいっていう需要はありますけど、どうしてもごちゃごちゃに、なってしまいがちですが、こういう見えないところにあるとリビングとかがすっきりしていいですよね。やっぱりね、毎日使うような、場所にもなるので、キッチンはやっぱりごちゃごちゃしててもいい場所と しなくてもいい場所というか、見せたいところっていうのをうまくこう切り分けて考えられたんじゃないかなと思います。そのバックヤードと表舞台みたいなね、そんな感じですね。二面性だと思いますね。ご主人がビールがお好きだっていうふうにお聞きしたんですけど、ここもバーカウンター作るときにそういうお話もされたんですか？ビールの話は打ち合わせの最初から結構お二人の方でもされておりまして、ご主人は結構ビールがキンキンに冷えてないと、いけないというので、家でこう冷えてないビールがあったらわざわざセイコーマートまで買いに行くというところのこだわりが結構ある方で、友達とこうキャンプ行く時にも専用でクーラーボックス持って行って自分だけのビール缶を持っていくとか。ビール専用のクーラーボックス。そうです。それをこう持ち歩いたりするぐらい結構ビールに関しての温度感に関してはこだわりがあって、ご夫婦ともに結構お酒を飲むのが好きっていうお話があったので、このキッチンを作った際にも実際に料理をここで食べたりとかで、夜にはお子さんが寝静まった時にはここでちょっとバーっぽく使いたいねっていう話もあったので、そういった兼ね合いもあって光の計画を少し変えさせていただいております。でこのような形で、光をですね、この周りのそのパントリーも消していただいて、ダイニングの方も、ちょっとライトを消すことで、ちょっとこのねバーカウンターっぽくこう夜は使っていただいたりできるような形ですね。すごい、このカウンターの上だけが照らされてますね。そうですね、こんな感じですね。夜はなのでこちらにちょっと失礼します。座ってご夫婦でゆっくりとね、このような形でお酒を飲んでお料理も振る舞ったりとか
できるような形で、このライト自体が、キッチンの真上の方はグレアレスダウンライトっていうのを入れていて、で、このカウンターの上の方はピンホールダウンライトで、棚の上の方にはスポットライトで埋め込み式のライトも設置しておりまして、全部電球の種類が違うんですよね。でそれぞれ用途で光同士が喧嘩しないようにっていうと、このかっこいいキッチンをもっとかっこよく見せたいなって思いまして、このような形で照明計画もこだわってご提案させていただいております。じゃあここで奥様が料理作ってで出して、はい、でなんか一緒にねこう乾杯とかねしたりとか、いいですね、この距離感がいいですよね。こうやって立ってみると本当にこう程よい距離感で、そうですね、はい、こう喋りながら家事したりとかね、そんなシーンが思い浮かべますね。昼間は結構、お友達も来られるっていうお話もあったので、広く LDK としても使いつつ、で夜はこのように2人でこう晩酌もするようなシーンを想定して、さまざまなこの使い方が LDK キッチンを中心に使えるんじゃないかなと思います。お友達が来てもね、たくさんここに座れそうですもんね。ダイニングの両サイドに結構広めの空間を今回設けているので、お子さんたちが、複数になった時もこう走り回っても安全な寸法感というかっていうのをこう確保できていますし、大人がこう、座ったりする時にもそこまで窮屈にも感じないような、配置になったんじゃないかなと思います。各所に本当にいろんな工夫が施されてるんですね。はい、お客様のこだわりがうまく反映できたんじゃないかなと思います。はい、ありがとうございます。はい、今回のお家は物件購入からお手伝いさせていただいたというふうにお聞きしたんですけども、はい、その時のなんかエピソードとかございますか？弊社のことをもともとご夫婦ともにネットでこう調べて弊社で家づくりしたいっていうところは最初から思いとしてあった中で、物件がまだ決まってない中でお手伝いをさせていただきました。で条件とかも結構この場所でこれぐらいっていうのも、およそお聞きした中で、不動産もいくつかこう今回は設計前にも我々も一緒に見に行って、実際にもここのお部屋についても一緒に購入される前も同行して、でこういうことができるよっていう話までさせていただいておりました。そういうタイミングでね一緒に来ていただけるとかなり安心して物件の購入にも踏み切れますよね。そうですね。やっぱり家づくりをされてる、経験者の方ってほとんどゼロに等しいというか、皆さん初めての家づくりの中で結構不安な思いを持って物件も探されているんですよね。でそうした時に、設計としてどういったことができるかっていうのを一緒にこう整理させていただいて、これができるできないっていうのをこううまくお客様の中にこう伝えて、でそれでプランもおおよそこういう形かなっていうのもご覧いただいた中で決定していただけるので、すごく安心感を持って決めていただけたんじゃないかなと思います。こちらのお家はね、冒頭にもちらっと言ってましたけど、壁の構造が抜けない壁もあるっていうふうにおっしゃってたと思うんですけど、そういったところもあって結構間取りのプランの作成っていうのも難しかったんじゃないですか？結構このマンションは入ってすぐ左手の方であったりとか、リビングとこの、洗面台とのこの仕切りの壁であったりとか、ベースと呼ばれる部屋の壁であったりとか、随所にこうコンクリートの壁がありまして、それがこう抜けないっていうのが最初にデメリットとしてあったんですよね。でそうした時に結構間取りとしては制限されるので、冒頭にも少しお話しした玄関入ってすぐの土間収納っていうのがちょっと回り込んでの収納になるよっていうところが結構お客様としてはネックで、それがどのような形でじゃあ広く見せることができるかっていう、そういう工夫のお話になった時に、ご主人のベースのショップのお部屋を真ん中に配置して、でそのベースの、廊下側に、室内窓を設けることによって、玄関入った時に室内窓からその奥の、壁までズドンとこう抜けるようなデザインになったんですよね。そうすることによって結構広く見えるという、お客様の最初に求められていた要望も叶えることができたので、そういったところが少し決め手になって、この物件の後押しになったと
いうことがありましたね。じゃあ物件購入するときにそういうことができるんじゃないかっていうご提案もちらっとして、それで物件購入の、背中を押したっていう感じになったんですね。はい、やっぱりどういう家になるか不安な中で物件を決めるっていうのもお客様としては結構不安な、気持ちになられるかなと思ったので、そういったところを我々設計としては細かくご提案はさせていただいた中で寄り添いながら普段家づくりさせていただいております。そういうねアシストしてくれると安心して進められそうですよね。そうですね。そういった思いもうまく表現できたので、他のねキッチンであったりとかご主人のお部屋であったりとか玄関の収納であったりとか、そういったところの深掘りも並行しながら物件を決めた後もさせていただいたので、本当にねタイトルにもあるようにこのブルっていうね射抜いたような、お家になったんじゃないかなと思います。本当ですね。なんか打ち合わせ中の印象的なエピソードとかそういったものもありますか？そうですね。結構息子さんが打ち合わせの中でまだ1歳なので結構わんぱくに動くシーンがあって、打ち合わせの中にはいつも息子さんが中心になって図面とかも真ん中に置いたりとかして打ち合わせもするんですけど、のめり込んで息子さんが主体となって打ち合わせしてたのは結構いい思い出かなと思います。息子さんが1歳、2歳、1歳、はい、いいですね。そういう時期から家づくりに参加してすごい楽しい打ち合わせが想像できますね。そうですね。お写真も結構ご夫婦も撮られたので、住んだ後もね振り返った時に結構息子さんとしてもいい家族の思い出になったんじゃないかなと思います。大きくなってきてね、こうだったんだよっていう風に教えてあげたいですね。そうですね。結構ご夫婦の好きを表現した場所もあるんですけど、やっぱり息子さんがのびのびと暮らすっていうのも結構暮らしのテーマの中にもすごく込められていたので、そういった形で打ち合わせもね常に息子さんも一緒に同行してっていうのも結構大切にされたんじゃないかなと思います。ありがとうございます。今回のルームツアーいかがだったでしょうか？自分たちだったらどうするかなっていう風に想像を膨らませながら見ていただけたら嬉しいなと思います。家づくりは自分たちの好きを見つけるような旅みたいなものなんですよね。なので、少しでもいいなと思っていただけたら、私たちのウェブサイトにもたくさんの個性豊かな事例がありますので、少しでも参考にしていただけたら嬉しいです。そうですね、そちらの方もぜひ見に来ていただけると嬉しいです。はい。この動画が皆さんの理想の暮らしを考えるきっかけになりましたら、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。では次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。さようなら。